乙女のごとく柔らかく、ダットのごとく鋭く。三角とは三角締めのことである。両足を三角形に組み合わせて相手の首また片腕を締め上げることから三角締めと言われる。首を制することで敵を制する。これが寝技の重要なポイントとなる。横三角は腕締めから入り、枕固め、片手締め、押さえ込みで終わる。この技を身につけると実戦では大変に威力のある有効な技となる。この技に限らず、押さえ技、締め技、関節技は三つどもえのように一体化して尽くされることが重要である。前三角は相手が押さえ込みに来た際に相手と正対する形で下から腕と首を締め上げる技法である。両手で相手の襟を取り、足をかけ相手の手を蹴り飛ばして三角締めに持っていく技である。相手に自分の体を引き上げられないように備えることが重要である。現代柔術では
ガードポジションからの攻防として用いられている。下三角は相手が横四方固めに来た際に下から相手の腕を取り逆腕絡みで制する技である。不用意に腕を差し入れると腕を巻き込まれるので注意が必要となる。裏三角は相手の背後から攻める方法である。片腕を同じ側の足で制しながら相手の他方の腕を両手で引き上げる。さらに他方の足を深く差し込むことで三角締めとなる。上三角は裏三角と同じく相手の襟を上から取り三角締めに決め腕ひしぎへとつなげる技である。足首を他方の膝の裏でしっかりと挟み込まなければ締めの力が十分に伝わらない。引き込み技は立ち姿勢で組み合った状態から相手を投げずに寝技へと持ち込む技法である。足取り落としは相手が出てきた際に片方の腕で足を取りもう片方の腕で膝を押さえて倒す。押さえ込みの変化がしやすくなるように包み込まなければならない。小打ち落としは相手の足を小打ちに払いそのまま崩して倒す技である。相手を倒した後素早く畳み込むようにすること。
相手を前方に崩して頭を下げさせ、脇をすくいつつ肩越しに後ろ帯を取り、相手の下に潜り込んで返し押さえ込む技である。潰しは体重の移動により相手を圧迫することで相手を制する技である。潰しには袈裟固めからの八本関節と崩れ袈裟固めからの八本関節がある。崩れ袈裟固めからも8種の関節技に変化できる。足で相手の首を制する重要性を意識すること。上になった状態から
相手の首と片腕を自分の両腕で捉え、肩ごと床に固める抑え込み技である。自分の頭は相手が起き上がって抜け出すのを防ぐため相手に当てる。相手の側面から首と腰を抱え、腰を低く落として抑え込む技である。自分の腕で相手の脇をすくう。相手の腕をしっかり抱え込み、ややくの字になるようにする。頭の位置が抑えるものと抑えられるものとで同じになる縦に固める技。逃れ技は相手の力にむやみに逆らわずついていくことが大切である。自分の足で相手の体を制している点に特に注意すること。
相手が亀の状態になった際、これを取りに行く技法である。国際ルールでは待てがかかりがちな状況であるが、この技法を熟練し瞬時にして返すことができれば試合でも極めて有効となる。相手の片襟を取り、体を回転させて締める。相手の頭部を潰すように回転することがポイントとなる。同様に相手の片襟を取り、他方の手で相手の片手を制しながら前方に回転し、仰向けになった状態で締め上げる。同時に右足で相手のもう片方の手を制す。片手を受けの前頭部から差し入れ、横襟を深く握ると同時に、他方の手を受けの脇下に入れ、その前襟を握る。さらに片足を大きく前に踏み出し、全体重を受けの頸部に乗せて両手を引きつけて締める。片手は親指を内にして、他方の手の親指は外にして、両襟を深く握り引きつける。締め技に入る際は相手の体をできるだけ不安定にして抵抗力を弱めるようにすること。相手の首を巻いた腕でもう一方の腕の袖を取り、その手首を喉に当てて裸締めに締め上げる。上から締める場合は手の甲を手前へ、下から締める場合は手のひら側を手前にして喉にかけると、より強く効かせることができる。相手の襟を取り、引きつけながら他方の手で相手の首を押さえ前方に倒す。そのまま襟を取った手と組み合わせて締める。Thank you.
下から左手を相手の首に回し、そのまま右手の袖を取る。右手は相手の首に押し当てて締める。左手で相手の頭を払い、すかさず左足を相手の頭にかける。さらにその足を両手でつかみ締める。カマキリがその巨大な鎌で獲物を捕らえる形からこのように呼ばれる。一方の前腕を相手の首や喉に当て、他方の手や帯などと組み合わせて締める。